僕の方にレビューしてくださった方の声の中には、いびきをかかなくなった。これは絶対そうなんですよ。通常床に置くとかで、二酸化炭素って重いんで、自分がこう寝てたらここに来ちゃうじゃないですか。はい、で床だったら下でこいつも下に行くんですけれど、はい、下であってもずっと捨てるわけですから、ベッドの高さがもうこれに対してこれだとしたら座れていくんですよね。そうすれば二酸化炭素が分解されてこう出てくるんで、空気が軽くなっちゃって、だから寝心地が良くなるんだと思います。これは一回試してみてほしいです。喉が痛くないのがやっぱりいいです。今インフルも喉関係に来るものが流行ってるのが大きいので、そういう意味で1個あった方がいいよと